お前らもガチでビビった。双子かと思うくらい顔が似ているアニメキャラ挙げてけ。1戦目、ヒューズ中佐と林道士部長。髪の設定を変えただけでは、と思うくらいガチで似ている。さ、ほんまに髪型変えただけやん。デイリーも一緒だから狙ってやったんか。2戦目、ゼロツーとパワー。どちらも特徴的な角を持っている。姉妹と言われたら信じそう。ゼロツーお姉ちゃんのパワー妹の姉妹って感じや。似てるけど双子レベルではないやろ。3戦目、出雲かなめと今吉翔一。双子と言われたら信じるレベルで似ている。わろた、これはガチで似ているわ。顔の輪郭ちょっとだけ変えただけやん。4戦目、シエスタとトビーチ折り紙。どちらも銀髪美少女、ガチ目に似ている。似てるけどシエスタの方が可愛いんだよな。お前は糸戦争か。5戦目、緑アイズクと鈴木イルマ。目元がかなりそっくり、髪色は違う。髪色揃えたらわからなくなりそうだな。これは目の描き方が似てるんよな。6戦目、杉本照文と村田。かなり似ている。お調子者なのも共通。ポジション的にも似ている気がする。こっちも結構そっくりやな。そしてお前らもコメントに。